あっちの奥に見える川が普通の川で、こっちが湧水100%の川です。なのでそこですぐには混ざらないらしいですね。じゃあお願いします。はい。はい、どうぞ。ありがとうございます。そうですね。本わさび入ってるので、ああ、はい、わかりました。これは私です。つゆ作ったり、つゆ担当とか。で、これ、はい、おばあちゃんからこの子が教わって、一番弟子のそば打ち名人です。で、この子お姉ちゃんは、はい、今日お菓子召し上がれないですけど、お菓子を作ったり。はい。全然小学3年生とか。そんなちっちゃい時に。辛い匂いとかしないんだね。あ、吸ったらするの。気をつけてました。危ない。
無駄なセンサー。